はどこまでも自信と決断と選択に試されて、目の前にいる君のことを愛せるのかな。あの日はまた罵声を浴びせて傷つけてしまうのかな。愛するということはいつだってどこだって自分自身の決断と選択を試されて、僕らの人生は愛、それ以外に意味はない。死ぬまでに本物を知れますように。今にも破れそうな心を抱えたままじゃもうこれ以上は歩けない。許されていることを、愛されていることを、僕らが分かち合っていけることを信じたい、信じたい、集まってくれました。僕が今日願ったのは、本当の光が皆さんの心に注がれて、本当の喜びにみんなで出会いたいということです。このコンサートが終わっても、その喜びがみんなの心の中に息吹いて